コツクバネウツギは、スイカズラカツクバネウツギ属の落葉低木。別名、キバナツクバネウツギ、六甲キバナコツクバネ。樹高は1から2メートルになるが、4メートルに達するものもあり、密に分子して茂る。樹皮は、灰色から灰褐色で、不規則な裂け目がある。若い枝は、赤褐色まれに緑色で、毛がわずかにあるかまたはなく、地面には泡褐色になる。 枝の中には細く髄が詰まるが、後に中空になる。葉は耐性し、葉平は長さ1から3ミリメートルになり、葉芯は長さ1.5から5センチメートル、幅7から20ミリメートルの卵型から、卵状皮芯型で、円に単んが生え、円の上部半分に鈍い挙子があるかまたは、全円となる。葉の表面は光沢があり、 わずかに毛が生えるか無謀で、地面の染役の基部付近に白い貝でする光景が、密生するかまたはない。下記は5から6月。新枝の先に、普通に2から6個の花がつき、長さ1から3ミリメートルの共通花柄を持つ。花柄に見えるのは、細長い貝脂肪で、長さ5から8ミリメートルになり、後に果実になる。学編は2から3個あり、列編は、長さ5から9ミリメートル。 1> 幅1.5から4ミリメートルの長大円型から、東卵型で、先は、二分頭となるか二から三は差列する。下巻は、長さ二から三センチメートルになる金状ロート型で、紅白色、黄色時に、ピンク色を帯、先は二、唇状で五列し、下唇の内面に、大々色の網目状の門があり、下巻内面に長い毛が生える。湯水は4個あり。 うちに子が長く下寒頭部と同じ長さになる。死髄は下寒頭部よりわずかに突出する。果実は長さ8から10ミリメートルになる細長い筒状の痩せ下で9から11月に熟す。種子は長さ5から6ミリメートルの共演中型となる。花柄、脂肪、学片は無毛化、または毛がわずかに生える。日本古有種。本州の中部地方異性。 四国、九州に分布し、日当たりの良い丘陵地の雑木林や岩場、時に石灰岩地や蛇紋岩地にも生育する。和名の小筑羽内は、同族の種は枝の中の髄が後に中空になって、うつぎになり、また果実がプロペラ状の学片をつけ、羽根付きの筑羽根に似ているが、同族の筑羽内木より花が小さいことに由来する。同族の筑羽内木は、 学編が5個あり同じ長さ。大筑版値打つには学編が4から5個あり、5個の場合1個が小さい。本種の学編は2から3個となるので、同族の多種と区別できる。和名及び学名の記載はユーリストによる。ありがとうございます。